しました。まもなく14番乗り場から10時58分発白鷹562号東京行きが発車いたします。白鷹号をご利用のお客様、お近くのドアから車内へお入りください。車内お入りください。14番乗り場白鷹号東京行きです。どうぞお近くのドアから車内お入りください。14番乗り場から白鷹号東京行き発車いたします。列車のドア、ホームの柵が閉まります。ご注意ください。